はい、皆さん、こんにちは、鉄坊主でございます。いつも暇坊主チャンネルをご覧くださいましてありがとうございます。今日はね、新幹線が、自動運転の試験をやるということで、このちょっとね、自動運転をなんでこうやるのかみたいなことをもうちょっとこう深掘りしてね、解説したいなと思います。まずね、 JR が新幹線のね、自動運転を実験してるっていうことなんですけど、これも実は2021年だから去年の11月に JR 東日本がもうすでに1回やってるんですね。で、実証実験やったんですけど、これはね、11月の17日に公開されてるのかな。発車から加減速、停車まで自動制御するATO、自動列車運転装置って日本語で言いますけど、これを搭載した営業用車両っていうか、具体的には E7系なんですけど、これで新潟駅から新潟新幹線車両センターまで、5キロぐらいの区間、これを回送列車として時速 110km で走行して、で、運転手はちゃんとそこ運転手さん乗ってるんですけれど、その人は基本的に何もせず、一切触らずに、あくまでも機械任せ、何かあった時のための緊急用で乗っておられるだけということで、やったと。で、目標としたら、停車した位置が、決められた位置のプラスマイナス50センチ以内を目標としてたんですけれど、実際やってみたらね、ズレが8センチで収まったと、最高でも。だ8センチの範囲なんで、非常に良かったという結果を得ているというようなことでございます。で、で今回ニュースになってたのは、これは JR 西日本が今度はやるということで、でどこでやるかっていうと、白山総合車両所でやるということなんです。で、今度は、W7系を使って、運転士が乗務した状態で ATC を使って、速度制御を行うというような内容なんです。で、JR 東日本が去年 E7 系で新潟駅から新潟車両センターまで、で今回白山、白山総合車両所かまでやるということ、多分金沢駅から白山総合車両所の間でやるんだと思う。だから回送列車使って同じような感じです。まさにやるような感じは同じ、距離的にも同じようなもんじゃないですかね。はっきりちょっと白山車両所までの距離、金沢駅からの距離覚えてないですけど、5キロか6キロか10キロもないと思うんですよ。だから極めて近い状態なんで、JR 西日本の実験も失敗する要素がないから、おそらく成功するとは思うんですけれど、とにかくこういうのをやると。で、このように、自動運転の実験を、JR 東日本とか JR 西日本とかがやってるわけなんですけど、なんで、やるのかっていうところをもうちょっといろいろ考えていきたい。で、まずなんでやるかって言ったら、それは人を使わなきゃ金かかんないからっていう非常に分かりやすい意見はまずあるわけなんです。で、特に新幹線の運転士って非常にやっぱり運転士の中でもね、なかなかおそらく私が聞いた話だと JR の運転士の中でも一番こう最高ランクに位置するような方々だから、育成にも時間かかるし経験も必要だし、そういう方をやっぱこうそういう人材を作っていくのってものすごい大変なんです。時間もかかるし金もかかる。人って、人材って言いますけど、人って本当に育てるの大変だし、何かあったら、やめちゃったりするかもしれないし、こう本当大変なんです。だからそれを自動にできて機械に置き換えられるのであれば、こんなにいいことは会社にとってはないわけですよね。はい。だからこのまず人件費の問題で、なおかつですね、これからの先々を考えていくと、 JR が考えているのはこれから先々を考えていくと、人口が減少していくと。で、人口が減少していくと人が集めにくくなる。そうなってくると、なかなかこうですね、その質のいい運転手さんを確保するのも難しくなってくるであろうというようなことを考えてという側面もあります。だから人件費の問題じゃなくて、今度は人材確保、さっきは人件費と人材育成、今度は人材確保という
まあ、意味でございます。はい。で、まあ、あの新幹線の運転手さんになろうとやっぱあの確か国家試験かなんかでね、そういう運転士の免許がいるんですよね。だからこういう免許を持たない人でも、持たない人というかそもそもいらなくなる。で、仮に今回の実験みたいにとりあえず緊急のためだけに人を乗せておこうということであれば、国家資格までいらなくなるかもしれないですね。ちょっと、まあ、のそういう体系がまだ仕組みができてないからわからないんですが、とりあえずの係員を乗せるだけだったら、まあ、極端な話、運転手さんじゃなくて、車掌さんでも、できるわけでございますよ。もっと言えば、車内販売のスタッフの方でもできちゃうかもしれない。実際に、ね、そういう車掌のね業務を、なんだろう、車内あの JR 九州とか行くと、車内販売の方が車掌さんの業務をしてたりするようなことありますよね。お姉さんたちがやってたりとかするようなことがありますよね。だからそういうことも、近い将来新幹線でもそういうことができるようになるのかもしれない。だからまあやってる。でもう一つですね、今ですね、今回のコロナのことで、出てきたもう一つの話があって、でコロナで、まあ、今回、まあ、コロナって今だんだんちょっと収束傾向に向かっていってるのかもしれないんですけれど、コロナで人がいきなり休んだりとかっていうか、本人が元気でも陽性になったら家いろっていうことになったわけじゃないですか。会社来んなということになったわけじゃないですか。でそれで人が足りなくて列車が動かせないとか、一本ね、休ませなきゃ、一本運休にしなきゃいけないとか、まあ、そういうことが実は発生してたわけじゃないですか。今はそんなことまでもだんだんなくなってきてますよ。最初の頃は本当ね、まあ、そういうこともいろいろあって、コロナっていう病気は何なのかもよくわからない状態でみんないたから、でこういうことがあると企業としては本当に困る。オペレーションがぐちゃぐちゃになっちゃうんですよ。なのでこういうふうに運転手さんがいらないって言って、運転手さんいらないというか誰かのしとかなきゃいけないにしても、今言ったみたいに他のね別に運転手以外の方でもできるようになれば、人員の回し方というかむちゃくちゃ簡単にやる。非常にフレキシブルになって、これ企業としては本当人をあっちゃこっちゃ動かす人間、人事の人から見たらこれ本当に非常にやりやすくなるんですよ。言ってみたらもう何だろう、野球で言えば9人全員どこのポジションでも守れるみたいな状態になるわけなんですよ。どこのポジションでも守れて1番から9番どこでも行けますよと。でサッカーでいやもうフォワードもできるし、ミッドフィルダーもできるし、ディフェンダーもできるし、なんならゴールキーパーもやりますよぐらいのこともできちゃうわけじゃないですか。でもしかしたらヘッドコーチまでできちゃうぐらいの、まあ、感じですよね。そういう風になると企業としては本当にやりやすいんで、これも自動運転にしたい理由の大きな理由の一つで、今回コロナのことがあって、今までこんなことあるとは思ってなかった、私も思ってなかった、こんな国境を越えられない、自由に行き来できないようなことになるなんて思ってもいなかったんで、で今回、まあ、コロナがあったんですけど、もしかしたら近い将来またね違う全然未知のウイルスが現れて同じようなことが起きるかもしれない。そうなった時にね、人じゃなくて機械だったら、あ、安心だね、機械は休まないから、病気にならないから、まあ、コンピューターウイルスで病気になっちゃうかもしれないけど、そういうことができるわけじゃないですか。で、しかも機械は残業代かからない、24時間365日ずっと働き続けられる、そんな便利な存在でございます。あ、全然関係ないけど、私が大学生の頃24時間働けますかっていうコマーシャルやってたんですよね。私と同年代の方ならご存知だと思いますけど、あのビジネスマン、ビジネスマン、ジャパニーズビジネスマンっていう歌、リゲインだっけ、なんかそんな栄養ドリンクのコマーシャルがあったんですけどね。時藤三郎さんだっけ、まあいいや、そんなことがあった、まあ、ごめんなさいね、若い人ですね、分かんないだろうけど、まあ、だから24時間働けますかみたいな、運転手さんが機械になるとできるわけだからありがたいわけでございますよね。というような、こういうことのために今この自動運転で、それを新幹線でやってる。でなんで新幹線だって思う方もいらっしゃるので、在来線でやればいいじゃないかと思うかもしれないけど、新幹線の方が簡単だからですよね。踏切ないから、理由は簡単、踏切ないからで、ホームドアが全部ちゃんとついてて、線路の上に人がほとんど入ってこないからですよ。
在来線だったらいつ人が入ってくるか分かんないし、特に踏切なんて、踏切閉まりかけなのに無理やり入って車入って出れなくなって立ち往生した車とかの事故とかしょっちゅうあるじゃないですか。で電車って鉄輪だから制動距離がめちゃくちゃ長いんで、急に止まれないんですよね。自動車よりも制動距離がもっと長いから止まれない。で止まれないっていうことは、制動距離がむちゃくちゃ長いっていうことは、その制動距離に合わせたとすっごい遠くの障害物が見え、障害物を判断できる、そういうシステムが必要なんですよ。それができてないんですって。だから在来線は無理じゃないですけど難しいです。在来線でも新幹線みたいに全線交換になってるところだったらいいですよ。つくばエクスプレスとか、例えばまあ JR でもね、例えば湖西線みたいなところだったらいいわけですよ。してても北北線みたいな、こういうなんか全線高架で踏切もないですよみたいなところだったらできます。あとはもう最初からね、そういう風に作ってるね。それこそだからゆりかもめみたいな新交通システムだったら最初から無人運転前提で作ってるから、そういうのないわけじゃないですか。とまあそういう風になってるわけで、まあ新幹線の方がスピード速いから難しいんじゃないのって思われるかもしれないですけど、実は新幹線の方が簡単だし、まあ実際に私新幹線運転してるとこ見たことないですけど、新幹線ってまあなんかかなり自動で動いてるんでしょ。でリニアに至って人をね、運転していないとか言ってますからね。あれだって運転席窓ないですもんね、リニアって全部自動で動くっていうことなんで、高速鉄道のこそ自動でやりやすいっていうことでございます。ということで、まあちょっと今日ね、新幹線というか自動運転のことについてお話をさせていただいたんですけど、まあこんな風に、まあ企業のね、経営の側面から見ると人件費だとか、人材がのこうフレキシブルに使えるとかそういうこともあるんですけど、あとはまあ病気にならないっていう、これが今回のね、コロナによってクローズアップされたところじゃないかなというふうに思っております。ということで、今日もご視聴誠にありがとうございました。さよなら。